はい、皆さんこんにちは。アメリカの12月10日火曜日でございます。日本は12月11日水曜日でございます。皆様いかが過ごしとか、今日もアバンシカリフォルニア州アメリカからお送りいたします。こちらレックスでございます。どうぞ付き合いくださいませ。さて皆さん、今日もね、話題がたくさんでございますけどね、また一人が決まりましてね、うちのコーナーでね、のマックスフリードは取った方がいいとおっしゃってたんですけど、まあその前にね、スネル取ってしまいましたから、もうマックスフリードはね、ヤンキーズが今日取りましたので、まあね、気持ちはわかるけど、もうとにかくあとは佐々木朗希取ればもう流れはもう良さそうと思いますよね。それとあのティオスカーヘルネです、この人取らないとちょっとやばいよ。今もう流れがね、どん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 違う方に向いておりますので、うまくやってほしいものでございます。ということで、まずはこの写真見ていただければと思いますね。まあ、あるナショナルクラブがですね、佐々木をフルあのコートプレイしていきますよと計画しているようでございますけれども、まあ、今日のね、あのこれ明日情報をお送りしますけど、あのドジャーズもね、こっちもなんとかして取りたいなという、まあ、あの情報やっと出てきましたので、それまた明日お送りしますね。ということで、佐々木さんやっぱりね、ドジャーズに行くだろうっていうのは変わってませんので、よろしくお願いします。それで大谷がですね、まあこの何と言いますか、ここですね、もうあの開幕投球を再開したとね。大谷さんがあの投球を再開して、開幕まで先発はちょっと不明ね、不明なんですけど、大谷さんも開始して、まあ、もうこの見てください、この腕もう全然左側も問題なくて、元気でもう足上げ、あの手上げてガーンと綺麗にやってますから、まだまだね、今はね12月でしょ、1月でしょ、2月まで時間がございますから、なんとかねミラクル起きるかもしれないねということでございますけどね。まあ再発されたら困るから、ちょっと健康でね留意していただきたいと思います。でこの写真ですけど、まあ、とにかくあのみんながね、あのドジャーズがですね、後払い契約って言ったんで、あるポッドカースでこの彼がですね、昨日はね、なんか崖っぷちに撮って写真をあの送ったりとか、なんかやった彼なんですけど、タイラー・グラスのあるポッドカースに出て、何にも悪いことしてないと、オタクもやればいいじゃないかなと。もうあの僕たちじゃなくて、でもよく見たらね、みんなやってるんだよね、他の、まあ、ただドジャーズがちょっと多めにやってるだけでありまして、でここに写真見てる目、みんなやってますからね、フレディ・フリーマン、ウィル・スミス、エドマン、トミー・エドマン、それから今回入ってきたブレイク・スネル、大谷翔平、テオスカ・ヘレンデス、テオスカ・ヘレンデスがね、いなくなるんだけどやってたんだったね、ね、いなくならないんだけどやってたんですよ。もしかあのほら他であれしたら、まあでも支払いはしなきゃいけないんだろうけどね。でムキベスもやってたんだってよ、ウィル・スミスもやった、だからもうやってるのよ、まあということでございますね。それからね、このアダメスショートストップにね入れるということで、このアダメス獲得ならず、エドマンのセンター、エドマンがまあセンターに行って、トミー・エドマンがセンターに行って、そしてムーキーベツがね、あの遊撃地に行くそうでございます。もう発表しましたから、情報をお送りしますね、それもね。はい、それもあります。そして最後なんですけども、ドラフト指名の発表になったんですね。まあドジャーズはね、ドジャーズ、ヤンキーズ、それからまあその大きな話題、もうとにかくね、あのメッツもそうなんですけどね、お金使いすぎだからね、もう下の方ですよね。あのドジャーズなんか40位だって、まあロッテリーの発表今日ありましたけど、1位はねカーディナルスなんだってよね。日本と同じようにね、くじ引きやってるんだってね、ある程度まで、その後にまた帰るということで、まあその情報もございますのでお送りいたします。それではね、まずはね、いきましょうか。 Ladies and gentlemen from United States of America Hollywood California UniversalStudio Mr. Shohei Ohtani from 花巻東高校 High School 岩手 Prefecture Japan、ね、岩手県
ケンケンケンということでございますけどね。まあ今日も頑張っていきたいと思っておりますね。まずはね、この情報からいきますよ。54番をしてるんですね、この方。フリード、うちのコーナーでもフリードマン取れるんじゃないですかと。ね。でね、エンジェルスのこと別名でね、ヘイローズと言うんですけど、ヤンキーズはね、別名でボンバーズ。ボンバーズってのは、これ、なんか、ボンを送るという感じ、ボンバーズと言うんだよね。カタカナでボンバーズ。まあ、一応ね、両方書きましたけど、ちょっと行きましょう。はい。爆撃機、ボンバーズがエースを加え、フリードとの記録的な契約に合意、うん、マックス、フリードとヤンキースは8年で2億1800万ドルの契約を結びました、うん、これは左腕投手として史上最高額ですと情報筋が伝えています。はい、ということでございます。ちょっと少なめで申し訳ないんですけど、まあ一応ヤンキースに行ったからうちはもう関係ないんじゃないんだけど、まあただどこ行ったかっていうのはまあ分かっておけばいいんですけどね。ということでございまして、さっこの間も話しましたけど、ニューヨークヤンキーズのね、ホアンソーと取られたニューヨークヤンキーズからこのメッツに入りまして、もうお金上げすぎじゃないのかって私はおかしいと思うね。まあとにかくホアンソーとこの辺ですね、フランシスコ・レンドールがですねショート、それからホアンソーがライト、それからマーク・ヴィエントスが1ベース、ブランドン・ニモ、このニモのね、魚のニモ、レフト、スターリン・マルテが DH。だからこの辺までがね、結構有名な人だ。その以外はまあまあ、このシリーもいいんですけど、フランス、まあとにかくそんな悪くはないんですけど、この、また来年ね、いい勝負になるんじゃないかなと思いますよ。はい、続きまして、これ。これですけど、ファン相当がね、まあ、15年でね、フェルナンド・タティスが14年。まあ、こうやって言ってますけど、昨日ね、ドジャー、大谷さんを紹介しましたけど、まあ、これはね、ロンゲストコントラクトの MLB ヒストリーって言ってるんですよね。まあ、15年、14年、13年、14年、まあ、12年、マイク・トラウトが12年。で、金額はこうですよと言っております。まあ、あとね、ファン相当は765、340、まあ、バーンと下がってますからね。まあということでございます。そしてアレックス・ドリデゲス、これですね、25歳までね、どのようなことだったんですかねって歴史を言っておりますけど、アレックス・ドリデゲスが241、ヘメネス・フォックスが222、これはね、テンスですね、モーストランスということで、それからね、エディ・マーティューが222、メル・オットが211、ミッキー・マンテル、有名なんです、207、フランク・ロビンソン202、ホアン・ソトはね、うんと下の方にいるんだけど、201、まあね、アルバート・プーホは201、マイク・トラウトが201、この辺がね、だから25歳まではこれだけすごかったよということでございます。小谷さんはね、今ちょっと25じゃないから、ここまで行ってないかもしれない、わかりませんが。ということでございます。じゃあ行きましょうか。ということでね、もう行きましょう。これは話しましたね、皆さんに。20日から始まります。それまで、少々お待ちください。はい。2月20日。そして、このゲーム、なんかね、今日ちょっと情報見たんですけど、もしかすると鈴木誠也はいかん、あれしないらしいよ。脅かしておいたんだね。まあ、とにかくそれは良かった。東京に行ってもらうって。やっぱりね、みんな楽しくやってもらいたいんですけどね。で、大谷さんなんですけど、はい、もうこの辺からこれに変更、もう健康でそのものだけど、まあロブ監督も言ってましたけど、打つの方は大丈夫だと、ところが投げる方はもうちょっとお待ちくださいということでございますからね。はい、続きましてこちら、ラックスがね、バッツなくなりましたね。これは今のところは、ただしこの人がね、テオスカヘレンズがまだ取ってないので、でムーキーベースがショーツに変わりましたね。これもこの間はムーキーベースをショーツじゃなくてこっちにしてたんです、セコンドにね。でも今ムーキーベースにショーツに変わったよ、今度変えますと。でラックスがセカンドのまま、この辺はまああと変わってないけど、この辺がね来るかどうか、アウトマンがね多分罰だ、何も話出てこないもんね。アンディ・パエスが行くと思うね、ここにね。ということで、残念ながら、これですね。
はい、残念ながらこれ、あ、まあ、これはショートで OK です。ここだけが質問ですね。それ以外にはねもう OK ですね。これをもうセコンドに変わりました。彼がセンターやる、ファースト、セコンド、ショート、サード、ウィル・スミス、キャッチャー、大谷さんは DH で、ここですね、今ちょっと、あとはピッチャーのロキー・ササキはドジャーズに行くだろう。ロキー・ササキさん、ドジャーズで待ってますぜという感じでございますけどね。まあ、ドジャーズに行くでしょう、間違いないや。はい、ということでございましたね。この辺もね、まあ皆さんとでもね、この菅野さんはどこ行くんだろうね。それもと楽しみでございますけどね。これは、おあのブレイクトレーニングがもう入りましたからね。この辺は前からいるから、まあもう少々待ったら、ね、あのお送りすると思うんですけどね。はい、ということで、まだまだこれがまだ決まっておりません。はい。ただし、これがね、話したんですけど、この人はいなくなって、この人はまだですね、ブレイクスにもいなくなって、まあ、この辺がね、決まって、どんどんもう決まっても決まりました。あれ、ベリングは分かんないですけどね、この、これが決まってないし、マックス・フリードがもう今日決まりましたからね。まあ、ということでございます。さて、じゃあ参りましょう。もう、飛びます。飛んでいって、はい、行きましょう。話題、トピックス。はい、こちらでございます。はい、それでは、佐々木朗希さんの話題でございます。はい、どうぞ。ある NL クラブが佐々木を獲得するためにフルコートプレスを計画中、12月9日パドレス佐々木選手獲得に向けてフルコートプレスを計画、月曜日に千葉ロッテマリーンズからメジャーリーグベースボールに公示された佐々木は、火曜日から MLB チームとの交渉を開始することができます。サンディエゴパドレスは佐々木を獲得する候補に上がっており、マイク・シルト監督は月曜日にチームがこの23歳の投手を獲得する可能性について尋ねられた際、遠慮なく意見を述べました。私たちは佐々木を獲得するための非常に真剣な候補者であるべきですと、シルド監督はシリウス XM の MLB ネットワークラジオのインタビューで述べました。ラジオですね。私たちは完全に競争に加わると期待しており、実際には最終的に佐々木をパドレスにすることを目指しています。佐々木選手はチームにいる2人の日本人選手の1人である先発投手のダルビッシュ有選手と親しい関係にあると報じられています。もう1人の日本人選手は救援投手の松井裕樹選手です。シルトはパドレスがアジア市場と強い関係を持っていることを、佐々木選手獲得競争でパドレスが有利な立場にある理由として挙げました。ゼネラルマネージャー AJ プレラーは素晴らしい仕事をしてくれましたし、組織全体も国際的に非常に重要な存在であることを確実にするために素晴らしい仕事をしてくれました。私たちのロースターがそれを物語っています。もちろんダルビッシュがいて、日本から勇気がいます。韓国からハソン・キムがいました。私たちはそれにオープンな多文化クラブです。なんと AJ は日本語を話します。彼らは数年前に大谷翔平を勧誘するために日本語を学ぶ努力をしました。彼らがそこで本当に親しくなったことは知っています。私たちの組織には元投手の野茂英雄がいて、彼は日本で当然のように高く評価されています、はい、それで佐々木にアプローチして実現させるための多くのルートがあります、はい、全力を尽くして実現させるつもりで非常に楽観的です、パドレスはライバルのドジャースから佐々木の獲得に対して激しい競争に直面する可能性が高いです。高い。ドジャースも日本との強い結びつきを持つチームの一つです。ドジャースはこれまでに野茂や黒田博樹から現在の大谷翔平や山本由伸まで多くの日本人スター選手を起用してきました、ドジャースの監督デーブ・ロバーツも日本で生まれました。そうです、デーブ・ロバーツ監督は沖縄、ねえ、ロキ・ササーキーはドジャースに行くだろうという感じでございますね。
ね、佐々木さんお待ちしております。すいません、これ大谷さんがねもうスタートしてます。大谷が投球を再開、うん、開幕戦での先発は依然として不透明。不透明ね。ダラス、翔平大谷は肩の手術からのリハビリで一歩前進し、うん、オフシーズンの投球プログラムを開始したと、うん、ドジャースのゼネラルマネージャーであるブランドン・ゴームズが月曜日のウィンターミーティングで述べました。イエーイ。11月5日に左肩の関節唇を修復する手術を受けた大谷は、ゴームスによると60フィートまでキャッチボールをしている、うん、彼はワールドシリーズ第2戦で二塁を盗もうとした際に投げない腕に怪我を負いました、うんうんうん、手術が大谷選手の打者としてのシーズン開始に影響を与えないと予想されていたが、ドジャースはスーパースターが3月18日から19日に東京で行われる2試合のレギュラーシーズン開幕戦で投げることができるとは考えていない、うん、非常に可能性は低いと監督のデーブ・ロバーツは大谷が日本で投げる可能性について述べた、うん、3月に時計をスタートさせて10月までそれを継続することになるとは思えません。それではシーズンの途中で休憩や猶予が必要になるでしょうから、どうなるか分かりません、うんうん、まだありえないと思います。大谷は2023年以来投球しておらず、その年に右肘の尺側側副靭帯修復手術を2回受けました、うん、はいはい、肩の手術が大谷のマウンド復帰をどれほど遅らせたか尋ねられたゴームズは、見たところそれほどでもないと答えた。彼はドジャースは大谷のリハビリを急がず一歩ずつ進めて、試合が最も重要な時に彼が最高の状態でいられるようにしたいと付け加えました、はい、シーズン初期の試合は非常に重要ですが、シーズンの終わりに向けて彼がピークに達するような状態に持っていければ、うん、それが理想的なシナリオだと感じています、うん、とゴメスは述べました、はい、でも初めのうちは多くのイニングを投げる選手もいるので、彼がどうなるかを見ることが大事だと思います。彼は今明らかに唯一無二の存在です。彼は打撃面でも負担が大きいので、そのバランスをうまく取る方法を見つけなければなりません。現時点ではドジャースは大谷が先発登板する試合で DH を務めることができると予想しています。大谷は2021年4月にメジャーリーグキャリアで初めてそれを行い、それ以来彼の先発日には主に二刀流をこなしています。彼が2018年にデビューした時、二刀流のスーパースターである大谷はメジャーリーグでの生活に慣れるために打撃と投球の負荷がより厳密に管理されていました、うん、今では完全に健康な状態で、大谷は同じ日に打撃と投球の両方を行うことに慣れています。そして来年もそれが変わることはないと期待されています、うんうん、彼も私たちも以前とは違うとは思っていないと思いますが、明らかに私たちが近づくにつれてそれは非常に重要な会話になるでしょうとゴメスは言いました、うん、なぜなら両方を経験した人はあまりいないからです。私には全く経験がなく、他のメンバーも同様なので、今は彼に指導を仰ぐつもりです。はい、とにかくね、あのマドンコーチと同じように、大谷さんとの会話をしながら、やっていくということなんですね。で、あのロバート監督はね、ちょっとあの大谷選手とちょっと話しております。英語なんですけど、内容は先ほどありましたようなものなんですね。まあ私も一生懸命あの通訳頑張りますから。はい、I expect Shohei to be ready to hit in Japan. 日本で彼が投げられるように大丈夫だろうと。まあ、右のエルボーはあの問題ないので、左エルボーが問題だったから。マイナーリーグみたいなリハビリとかはしないんですけど、まあ会話をしながら進めていくということで、まあ近づけてきたらまたなんとか話しながら頑張っていきますということでございます。はい、ということでございました。次まではこちら、この真ん中にいる彼がですね、
ちょっとお話をしてるのちょっと聞きましょう。聞いた方がいい、はい、ド軍に相次ぐ批判も悪いことは何もしていない、うん、エース右腕が反論、どの球団もできる。ド軍で増える後払い契約にグラスノーが言及、トレンドになると思う、うん、ドジャースのタイラー・グラスノー投手がポッドキャスト番組に出演、球団の選手契約で後払いが増えていることに賛同し、多くのチームが採用するだろうと予想している。右腕は9日、日本時間10日、米メディアジョムボーイメディアのポッドキャスト番組クリス・ローズ・ローテーションに出演。番組司会を務めるクリス・ローズ氏に、最近後払いについてよく議論されています、全チームに同じルールが適用されることは理解していることですが、ドジャースの良好な財政状況のおかげで他球団より恩恵を受けられます、彼らはダダをこねているだけでしょうかと問われた。右腕は不満が出るのは理解できるよ、でもどの球団だって後払いならできる、少額でも後払いによって投資に回すことができる、球団経営しているのであれば普通の人よりも投資の仕方を知っているはずだと指摘、球界全体のトレンドになると思うし、多くのチームが今後採用するだろう、選手は今支払われなくても高い年俸を望んでいるからねと述べた、続けて正直言ってこれは良い戦略だと思うよ、ドジャースは何も悪いことはしていない、いいビジネスをしているだけだ、ドジャースだけでなく他球団だって採用ができるからねとも、後払いが原因で嫌われていると思いますかとの問いに、スーパースターが多く揃っていていいチームだから後払いの件がなくても嫌われていると思うよ、しかも本拠地がロサンゼルスだから地元愛がある人からすれば街自体が嫌いかもしれないね、うん、でもスポーツには悪者が必要だよと答えた。ドジャースは今オフ FA となったブレイクスネル投手と5年総額1億8200万ドル、うん、約275億円、トミー・エドマン外野手とは5年7400万ドル、うん、約112億円で契約合意に達し、ですね、はい、スネルは6200万ドル約94億円、エドマンは2500万ドル約38億円が後払いとされている、うんうん、他にも大谷が6億8000万ドル約1028億円、はい、ムーキー・ベッツ内野手は1億1500万ドル約174億円、フレディ・フリーマン内野手は5700万ドル約86億円、ウィル・スミス捕手が5000万ドル、はい、約76億円、コンオフ FA となったテオスカー・ヘルナンデス外野手は850万ドル約13億円が後払いになっている。すごい。ドジャース以外にもラファエル・デバース内野手、レッドソックス、フランシスコ・リンドア内野手、メッツ、エド・インディアス投手、うん、メッツらが後払い契約を結んでいる。うん、やってるじゃありませんか他のチームも。ただドジャースは多いだけでございまして、やっぱりね悪いことはしてないから、みんなもやりたいんだったらもうトレンドすればいいということで、タイラグラスの方がそうおっしゃってるんでございます。はい、続きましてはこちら。ね、守備が変わったアデマスが取れなかったので守備が変わりますよと。アダメス獲得ならずでエドマンのセンターに疑問の声も、うん、ドジャース GM が内野の新たな布陣を明らかに、うん、ロサンゼルスドジャースはオフシーズンにおける内野陣の配置を大きく変更することを発表したと米スポーツサイトザ・スポーティングニュースが現地9日に報じた。ワールドシリーズ後ムーキー・ベッツが内野に戻ることは発表されていたが、ウィンターミーティングで具体的なポジションが明らかになった。12月9日、ブランドン・ゴメス GM はベッツはショートとしてプレーする予定で、うん、エドマンは主にセンターでプレーすると述べ、うん、内野陣の新たな布陣を明らかにした。これ、ね、当初はベッツが2塁に入りチームはショートを獲得すると予想されていたが、
過去2シーズンでショート81試合を経験するベッツがショート、うん、オフにドジャースと5年7400万ドル約112億円で契約延長したトミー・エドマンがセンターでプレーする方針が決定、うん、これによりギャビン・ラックスが二塁手としてチームで役割を担うことになる。おトレードの噂があったラックスの残留が決まりそうだ、うんうん、エドマンがセンターでプレーすることについては疑問の声も上がっているが、同メディアは球団がウィリー・アダメスのようなショートを獲得できなかったことがこの決定につながったと見解を示している、うん、まあね、もうとにかくもう取れなかったら自分のね今現在いる人をどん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 使っていくということでございますけどね。はい、ということでございました。でこういうふうになりましたね。結局はこのような感じでございます。豊洲カヘレのまだ決まってないんですけど、遊撃ショートは無機別、サードがマックス・マンチ、それからセンターはこの方トミー・エドマンで、ね、セカンドはギャビン・ラックスで、右はライトはですねこの方アンディ・パヘス、まだこれはっきりは決まってないんだけど彼が行くだろうと。それからファーストはフレディ・フリーマン、大谷さんは DH、 デビル・スミスがキャッチャー、もう一人キャッチャーもいるんですけど、なんかバーンズというとね、まあとりあえずこれ主な流れでございます。それでは最後の情報でございます。ロッテリー、いや大谷さん、まあ先ほど話しましたけど、もうねドジャースが40番目だってよ、話ならんの。 MLB ドラフト指名準ナショナルズが全体1位指名権、ドジャースは40番目。うん、 MLB の来季ドラフト1巡目指名の上位6位までの指名順を決めるくじが10日日本時間11日にウィンターミーティングが開催されている米テキサス州ダラスで行われ、うん、ナショナルズが全体1位指名権を獲得した、うん、2010年にブライス・ハーパー外野手ゲンフィリーズを指名して以来の1位指名権となる、うん、2位以降はエンゼルス、マリナーズ、ロッキーズ、カージナルス、パイレーツに決まった、うん、MLB では上位指名権を得るためのタンキングを防止するための措置として23年ドラフトからくじ制度が導入され、うん、今年で3年目。ポストシーズンを逃した18チームがそれぞれのオッズをもとに抽選され6位までの指名順が決まる。7位以降は勝率順で、ポストシーズン進出チームは19位以降にポストシーズンでの成績順で指名する、うん、ドジャース、ヤンキース、メッツは贅沢税の基準額を上回ったため当初の順位から10個繰り下がり、メッツが38番目、ヤンキースが39番目、ドジャースが40番目に指名する。全部最後ですね。ホワイトソックスとアスレチックスは規定により抽選を受けられなかった。うーん、ということでございました。はい、ということで、メッセージがありますでしょうか。はい、メッセージちょっと見に行きますね。はい、ということでございまして、じゃあそうですね、早速でありますが、メッセージが今日来てますか。見たらね、ケイちゃんから来ております。コメントの時間でございます。それではケイちゃんから行きましょう。ではお願いします。はい、南恵子さん、コメントありがとうございます。ありがとうございます。でも、はい、詳しくわからないが、うん、外は15年、うん、大谷さんは10年だから、うんうん、年俸では大谷が大きいではないですか。あー、なるほどね、そういう来るか。ケイちゃん頭いいですね。いやー、まあね、あの金額ですね、まあ将来的にはどうなるか分かりませんが、このようになってるよみたいですよ。ホアン・ソトは15年で765万、まあミリオンで、ショーイ・オオタニは10年で700ミリオン。まあね、あの10年にすればそうですよね、確かにね。まあということで、このように順番になってるんですけど、この2人はものすごい飛び抜いてすごい金額なんだけれども、マイク・トラウトだとかムーキー・ベースとか、この辺でガーッと4-3-3-3-3-3とか下がっていくんですよね。だからこれはでかいすぎですよね。わかりました、ケイちゃん、ありがとうございます。まあということで、皆さんと今日も楽しくやってまいりましたけど、まあ、あとはね、また詳しくご連絡するとできると思いますんで、明日、佐々木朗希をね、ドジャースが取りたいと
いうことをまた言ってくれたんで、それは楽しみです。それでは皆さんと一緒にさよならは、いつもの電車、大谷さんの17号が出発しまして、そして、ロキ佐々木を迎えに行って、そしてどこ行くか、2025年の MVP 取るということでございます。はい、ということですね。行きましょうか。はい、ここですね。はい、お願いします。はいはい、それでは出発いたしました。2024年の MVP を取った大谷さんがどんどん走りまくっております。今は発車オーライということでございまして、今は2025年に向かって、佐々木朗希も取って一緒に2025年に向かっておりますということでございます。ありがとうございました。それでは皆さん、また明日お目にかかりますが、その前に See you later alligator See you laterアリゲーター。それでは皆さん、また明日お目にかかります。どうもありがとうございました。